にね、言いたいことが一言ね、ただ今と本当ありがとう、今夜はありがとう、今日一緒にね、家族として一緒に食べましょう、楽しみましょう、ありがとう。この日に、みんなと会えることを神様本当に、計画してくれたと思います。一番まあ神様に感謝しますね。本当に私たち、僕の人生の中でこういうところを取るとは全く思ってなかったです。でも取ることを通して神様を許されたということは本当に僕が知ることもたくさんありますけど、神様が全てを持ち運んでいるということです。皆さんの祈りをありがとう。マサトさんは勝利者、祝福されたものです。神の栄光を表すものです。本当にへりくだるものです。そして正直な人です。諦めない人です。マサト君は愛の持ち主です。礼拝者です。そして人生大逆転の勝利を表す人です。本当に50歳おめでとう。